なんて簡単なんだろう。ネットの壁は紙より薄いな。セキュリティシステムの扉は子供部屋。この塔の中にあるはずなんだ。僕の新しいおもちゃがどこに隠してあるんだろう。見つけた。これは僕のために作られた人形だ。こんなところにしまい込んでおいちゃかわいそうだ。さあ行こう、僕と一緒に。今から君は僕の体となって動くんだ。行こう、僕には使命がある。お母さんから託された大切な使命が。人を幸せにする、それが僕の使命だ。そうだよね、お母さん。